日本橋七福神巡り7つの神社を紹介します。一社目、弁財天。水天宮前駅降りてすぐ交番を過ぎて、詳しい紹介は概要欄を見てください。この建物、水天宮本殿、久留米半藩主の能楽の技に勝利をもたらした弁財天。宝生弁財天。二社目、大黒神。水天宮から徒歩3分。ビルの中に鎮座する松島神社。元島だったこの地、神社のかがり火が漁師の航海の安全を助けた。三社目、布袋村。松島神社から徒歩3分、水天宮から徒歩3分。茶の木神社。無人の神社。御朱印をもらえるのは正月期間のみ。こちらも江戸時代の大名屋敷陣。芝と茶の木の緑が見事だったため、お茶の木様と尊称。四社目、福禄寿。茶の木神社から徒歩4分。小網神社。厄除けの最強パワースポットとして知られる。五社目、毘沙門天。小網神社から徒歩7分。末広神社。吉原遊郭が初めにあった場所の氏神。江戸時代の雰囲気が漂う。六社目、寿老神。末広神社から徒歩2分。笠間稲荷神社、東京別社。五代将軍徳川綱吉長信の邸内神。綱吉も参拝したという。七社目、恵比寿殿。次、野森神社。日本でここだけの宝くじ当選を祈願できる富塚がある。ご視聴ありがとうございました。あなたに7つの福が訪れますように。